小山ひな子さん。もい。アンドロイドカラキャス配信中マイナス HTTP。今日はあのカンナナのあのカンナナ沿いにある若林天満宮学問の祭神と書いてあるんですけれども、ちょっとそちらにあの自転車で来てみたので、ちょっと今小雨がパラついてるんですけれども、ちょっとあの見てみたいと思います。階段をちょっと。11段登って、ここに、奉納天満宮と書いてありますね。それで、鈴尾にもこのように、皆さんの奉納者のお名前が書いてあります。5色くん、白、黄色、水色、赤、緑の、鈴尾が、あ、聞いてみます。鈴を鳴らしてみます。あ、本当にちっちゃい、こじんまりとした、天満宮なんですけれども、ちょっと見てみたいと思います。中はちょっと暗いですかね。見えないかな。ちょっと、中が暗くて見えないんですけれども、特に説明板とかもないですね。こちらの若林天満宮の説明板とかも特にないようなんです。じゃあちょっと小雨が降ってきたので今日はこれで終わりにしたいと思います。じゃあ小山ひな子なんですが、若林天満宮からお送りしました。じゃあまたよろしくお願いします。ありがとうございました。失礼します。